今足掴まれた。いや、俺掴んでないよって。二人の間、ブニューって、後ろから、って聞こえる。なんだ、って逃げて、彼女は、どうさかっこいいか、どうさかっこいい。夕闇。どうも、夕闇非常階段の団長、ユビットです。団員募集中だよ。まだ誰もいないの。団員になって、待ってるよ。今日も階段話すよ。実話を話したいと思います、また今日もね。夕闇。90年代、一番遊んでた時期だと思うんですけど、僕が。とはいえ、夢もあったので、夢に向かってやってた時なんですけど、たまには遊ぶこともありですね。ナンパもしましたけれども、あることでひょんと知り合った女性がいまして、で、その子と、会ったんですよ。で、夜から会おうって話になったんですけども、で、同じ、沿線に住んでたんですよ。ああ、そこに住んでるんだって。じゃあ今から行くよって言ったら、本当来てくれんのって言って。で、いや、会いたいし。じゃあ、ご飯でも食べようかって。私もご飯食べてないし、ご飯でも食べようって言って。で、その子の住んでる町まで行ったんですよ。これも結構時間が経ってるので、話してしまってもいいのかもしれないですけども、ひばりが丘っていう駅です。西武池袋線のね、待ち合わせに行ったらですね、もうすぐ分かって、わあ、はじめましてって言って、で、綺麗な子だったんですね。で、ウキウキしながら、じゃあ早速食事でもしようかってなって、その駅、ひばりが丘ですけども、当時何にもなかったんですよ。駅ビル、今綺麗になってんのかな、すごく綺麗になってたんですけど、昔はほんとちっちゃな駅で。で、見渡したら、一応ビルみたいのがあってね、そのビルの2階にファミリーレストランがあったんですよ。で、そのファミリーレストラン、何のファミリーレストランだか覚えてないんですけども、で、そこで2人で入って、で、ああでもないこうでもないって、お互いの趣味の話とかね、話は盛り上がったんですよ。で、話は盛り上がったはいいんですけど、盛り上がりすぎちゃって終電逃しちゃったんですよ。終電で帰るつもりもなかったんですけどね。で、どうしようかって話になって、いや、私は帰れるけど、さすがにほら、止めてよなんて言えないし、向こうもそんなこと、初めて会った人そんな家であげるなんてとんでもない話で、そういう話はならなかったんですけども、で、暑い夏の日でしたから、じゃあ肝試しでもやろうかって話になったんですよね。で、とりあえず出ようかって言って、もうお店出た時にはもう12時半とか1時ぐらいだったと思いますね。もう終電逃してますんで、1時過ぎてたのかな。で、階段を降りて、で、とりあえず大通り、だだっ広い大通りがバーってあったのを覚えてるんですけども、右行くか左行くか。まず右行くともう駅の方に戻っちゃうので、左行こうって話になって、で、左テクテク歩いてたんですよ。で、まっすぐ見ると、もう真っ暗で、街灯もまばらなんですよね。今は結構綺麗にバーっと、実はこの間行ったんですけども、綺麗にバーっと なってたんで、見渡せるんですが、当時そんな街灯いっぱいついてなかったですよね。で、歩いて、なんか面白いとこないかな。でもこれだけでも十分結構怖いけどなって言って話してたんですよ。で、暗い方に、いろんな期待も込めてね、歩いてったんですよね。テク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 。そしたら遠くの方に、木でできた、白い、木でできた、多分木を白いペンキで塗ったと思うんですけども、結構ボロボロな、これぐらいだったかな。で、達筆な習字の字で、何街道って書いてあったんですね。青梅街道とかあるじゃないですか。その街道の名前が書いてあったんですよ。で、街道これずいぶん細い道なんだけど、こういう街道もあるんだなとか思ってね。でもちょっとこれ不思議そうだから行ってみないって話になったんですよ。で、その大通りまっすぐ行ったところの左側に何々街道って書いてあったんだけども、そこ入ってったんですよね。そしたら、車一台一台がこうギリギリ通れるぐらいの幅で6メートルもなかったと思いますよね。で、そこがうわーって結構長かったんですよ。うわーってなってて、で向こうの方でこっちにこうずれてたんですよね。こういう風にカーブになってたんですよ。で、もちろんそこのカーブのところまで行って差し掛かった時にうわーって広がったんですよ。景色がね。で、目を凝らすと
遠くの方ですごい空き地なんですけども、空き地じゃなくて校庭だったんですね。砂のグラウンドになってて、で奥の方に、木造ですよ。木造家屋の3階建てか4階建てかな、昔の学校ですよ。昔の学校って木造じゃないですか、大体。その大きいのがダーンって立ってたんですよね。お、すげえなここと思って、こんな立派な小学校か中学校かまだ残ってんだなとか言いながら、こっちに曲がりましたから、こっちの左手の方に学校を見ながらね、歩いてったんですよ。で、遠くの方にオレンジ色の光がボワーンってなってた。で、そこまでもちろん行きましたよ。で、行くと大きななんて言うんだろうな、まあポールみたいなんですか、それがダーンダーンと大きいのがあって、そこから吊るされてるんですよね。こういうふうにワイヤーかなんかで。で、ここに電灯があって、その電灯がオレンジ色の光でブワーってなってた。こんな光の当て方もあるんだなと思ったんですけど、気持ち悪かったですね。オレンジ色の光ってなんか意味があって、最近知ったんですけれども、いわゆるスモークじゃなくて、水蒸気じゃなくて、なんかもやとか霧とか起きやすい場所で、そうなると、屈折っていうんですか、色の反射とかで事故起きやすいんですよね。多分そこ事故起きやすかったんだと思うんですけども、でオレンジにするとそれが免れるというか、そんなこと聞いたことがあります。オレンジにするのは交通事故防止ですよね。でそんなことも知らず、その交差点をね、とりあえず渡ったんですよ。十字路になっててね、本当にでっかい十字路でボワーンってなってて、でそこをテクテク歩いてったんですよね。そしたら右側の方にジュースの自動販売機があって、でもううってつけにベンチがあったんですよ。もうここで、休めって言ってるようなもんだなっていう感じなので、僕らそこで何するってガチャって言ってジュース買ってガチャガチャって、これ美味しいよねとか言いながら、ワイワイイチャイチャしながらね、で座ったんですよ、そのベンチにね。で僕も配置もよく覚えてます。僕は座って左側にその彼女が座ったで、プシッと開けて、いや暑いな、むちゃくちゃ暑いね今日って。いや本当に蒸し暑くて、息もするのも苦しいぐらいの湿気っていうんですか、そういう蒸し暑い日でしたね。で風が全くなかったんですよ。でも汗だらだらかきながら、いや暑いっつって、俺何飲んでたのかな、あの時炭酸じゃなかったような気がします。なんかさっぱり系のジュースですよね、柑橘系の。で彼女は何飲んでたのかな、オレンジ系だったのかな、2人とも柑橘系を飲んでたんですよね。でうわって飲み干そうとした時に、結構すぐ飲んじゃったんですよ。飲み干そうとした時に彼女が「あっ!」って言った。どうした？今足掴まれたって言うんですよ。いや俺掴んでないよって。いや誰かに掴まれたって言って探す。いない。痴漢もいますからね。いない。でだいたい寄ってきたら分かるし。気持ち悪いねって話になって、行こっかって言って立ち上がった瞬間、二人の間何か丸い生ぬるいものがブニューって通ったんですよ。うわーってなって、今さここ通ったの30ぐらいの色白のなんかちょっと太った方じゃなかったって言って、お互い意見が一致した途端、うわーやーって俺逃げ出しちゃったんですよ。で彼女待ってーって言うんだけど、なんか引っこいてうわーってひどい男ですよね。うわーって逃げて、そしたら後ろからって聞こえる。なんだうわやばいって逃げて、彼女わーどうさかって声がどうさかって真っ暗になっちゃった。失神しちゃったらしいんですよ、そうやら。で僕の名前呼ぶ。はいって気がついたら、そこ廃墟の敷地内、洋館の廃墟の敷地内ですよ。で向こう側に鉄格子がある。矢みたいな鉄格子がバーってなってて、そこの中に俺寝てたんですよ。なんで俺こんなとこに寝てんだろうと思って、なんでそんなとこにいるのって言って、
どうしたのって言って、いやいやいや、もうわかんないよって言って。で、なんとか外出て、で、その後、彼女と歩いて帰ったんですけども、彼女を家まで、届けたのは分かったんですが、その後、どうやって俺も家に帰ったのか、どうなったのか覚えてないんですよ。で、翌日、彼女から連絡ないし、当時ポケットベルとかね、あったんで、ポケットベルの交換してたんでね。で、連絡ないし。で、携帯電話持ってなかったりしたから、どうしたのかなと思って。で、もしかしたら彼女バイト行ったのかもしれない。で、バイト先聞いてましたからね。池袋のね、バッグ屋さんがあって、そこに働いてるって言ってたんで。で、僕も一回そこに、見に行ったことがあるんですよ、実はね。で、遠目で、あ、彼女いるっつって、確認したことがあるんですよ。で、いるのは知ってたんで、ストーカーみたいですね、俺ね。でも一回来てねとか言われてたんで、見に行ったことがあってね。で、そこにいるのは確実に分かったんで、行ったんですよ。で、おばちゃんがね、いて、多分そこの店長さんか分からないですけども、ご年配の方がいらっしゃって、すいません、何々ちゃん、今日出勤してますかって言ったら、そんな人いませんよって言われちゃった。いや、だって、私働いてるの見たことあるし、ここで何々ちゃん、間違いなく働いてますけどって言ったら、いや、私ずっとここにいますけど、そんな人はいませんって。なんだそれ。で、気持ち悪いですから、池袋ですからね、そのまま、僕またひばりが丘行ったんですよ。その足で。その彼女のアパートは2階だったんですけども、ドラえもんの大きいぬいぐるみがあってね、ドラえもんのぬいぐるみあるんですよ。呼びの人も出ない。おかしいな、つって。で、例の場所ですよ。オレンジ色のね、ランプがあったり、ジュースの販売機があったり、何々街道って書いてある。辿ってってみたんですよ。そう、何々街道っていう看板がない。で、大きな通りでこうやって曲がる道があるでしょ。その道はあるんだけれども、小学校みたいな、その学校なんかない。空き地なんですよ。で、そこまっすぐ行くと、十字路があって、その十字路のオレンジ色の光かなんかわかんないですけども、電灯があるのは分かった。ジュースの販売機もない。で、もちろん僕が目覚めた、その廃墟の洋館、ないんですよ。狐につままれた状態ですよ。狐かタヌキか分かんないけど。で、彼女と会ったのは確かにあったし、顔覚えてるし、名前も覚えてるし、一緒にジュース飲んだの覚えてるし、手繋いだらチューとかしなかったですよ。残念ですけど。何だったんだろうと思って、これ。っていうか、その彼女、本当に存在してたんですかね。そういう話でした。で、この話、結構前に、ホラー漫画家さんがお友達で一緒にユニットを組んでたりしてたんですよ。で、その方が私のこの実体験を、題材にしてくれて、これ本当にあった怖い話とかあるじゃないですか。あれにね、載ったことがあるんですよ、漫画で。撮っとけば、もうなくなっちゃった。どこ探してもないんですよ。多分ここら辺のこれであれば探せば出てくるかもしれないですけど、もしも出てきたらまたこうお見せいたします。思い出すたびにね、不思議だし寂しいし、なんか寂しい感じがします。で、悲しい感じがしますね。本当ですよ、これ実体験ですよ。今考えても本当にこれあったのかなって思いますけど、ちゃんと覚えてるし、ちゃんと経験してるので不思議ですよねっていうお話でした。皆さんからの変な体験、怪しい体験、実体験、怖い話募集しておりますので、ぜひこちら概要欄にメールアドレス、私の方にメールくださいね。それではまた次回お会いしましょうね。ユービットでした。